トゲマチセカンドです。今日はね、日本から買ってきたお菓子、おやつを、食べるのと、あとね、ちょっとお話ししたいことがあります。ちょ、またもなんですけど、まあ先にこれをね、紹介します。はい、日本で買ってきた、これどこのやつ、土井製菓さん、静岡県のやつなんですけど、なんかね、スーパーでなんか全国各地のお土産とか意外と売ってたりするじゃないですか。で、まあこれ見つけたんですけど、洋風マロンガン、栗満月でいいのかな、そのまんま。なんかこんなの入ってますよみたいな、なんかサンプルみたいななんかあったのがめっちゃ美味しそうでね、買ってみたんですけど、もうバリバリだわはい、箱シンプル真っ白、いきますよあれ、こんなんだっけ、待って待って、こちらなんですけど、あれ、こんな饅頭みたいなんだっけ、私なんか勝手に八つ橋のイメージになってたけど、ちょっと待って、買う時に別のやつ買ったのかな、あれ、饅頭、待って思ってたやつと違うの出てきてびっくりしてんだけど今まあ今一旦食べてみよう。まあでも名前が栗満月だからね、栗のお饅頭的な感じなのかな。6個入りです。なんかいろいろ並んでたから私別のサンプルのやつ見た気がする。ほら、あ、間違えた、バカだ私。あの、この商品の横になんかこう、こういうの入ってますよってのがあったから、それだと思ったけど多分こっち側の商品だったのかなえ、待って、普通に栗饅頭なんだけど、ほら、いや、いいんですよ。満月みたいだし、名前通り。八つ橋のやつは別のやつだったのか。ああ、なるほど。あ、でも、あ、美味しそう。なんかね、栗あんに栗の粒も入ってるっぽい。なんかほら、ここ栗の粒ありません。やばい。いただきます。うん、美味しい。うん、正解正解。正解だけど。いや、正解ではねえんだよ。思ってたのと違うやつ買っちゃったから。でも美味しい。もうちゃんとめちゃくちゃ美味しい。栗の粒がゴロゴロ入ってんのがいい。栗あんも美味しいし。あとなんか皮が温泉饅頭っぽい皮。皮の部分と生地の部分で皮がね、しっかりしてて、生地がちょっとこう蒸しまんみたいな感じ。もう一個食べちゃおう。いやさ、それでちょっともうレビューしたから、ちょっと話に移っていいですか？食べながら話に移るんですけど、ちょっと常々思ってることがあって、いや、っていうのも、大したことではないんですけど、でも私が日常で生活する上では結構大したことで、まあ、部屋の温度ですよね。これさ、一緒に住む人の部屋の温度のなんかこの違いがあると、結構ね、大変じゃないですか。私、まあ、低血圧とか、貧血とか、まあ、いろいろ重なって、冷え性もあるから、結構寒がりなんですよ。で、私はね、多分、一般的に考えて、すっごい寒がりなんですね。だから、夏好きで冬嫌いっていうのがあるんですけど、もう、とにかく寒いのが苦手で、だから、私、夏でもあんまり冷房つけないんですよね。まあ、汗もほぼほぼ出ない体質なので、だからね、もう、冬というか、秋のなんかちょっと肌寒いなになると、もう暖房つけたい、もうあの韓国だと床の床暖オンドルもつけたいとか、もうとにかくあったかさを求めるなんですね。だから寒いからできるだけ冬もね、外出たくないしとかあるんですけど、っていうので、まあ感覚の違い、みんなどうしてるのかなっていう話がしたかったのと、あとね、でもどっちかというと、もう一個の話の方が私は感覚の違いで言うと、寒いのはまあね、耐えればいいから、あと着込めばいいから、布団にも潜ればいいからなんとかなるんですけど、トイレ問題、皆さんどうですか？私さ、ちょっと一個トイレで長くいる人の意味がちょっとわからなくって、私はトイレはトイレをするところ、まあそれ当たり前の話だけど、トイレはトイレをするところだから、まあ大にしろ小にしろ、トイレに入って用が済めばすぐ出たいんですよ。だからトイレでずっといることが基本なくって、なんで結構トイレ早いんですね私は。でもさ、なんかちょいちょいいるトイレ長い人いません？だからね、私トイレが長い人とはその生活するなら、トイレは絶対2ついるなって思ってて旅行とか行ってさ、ホテルとかだとトイレ2つのとこもあるけど、たまにトイレ1つのとこもあるじゃないですか。あのね、お兄と前してた時に、あの韓国住みの日本人のお兄と、そしたらね、お兄もなんか、私もまあ入る、長く入る時はあるけど、でもなんかほら、漫画とか読んじゃうじゃんっていう話を聞いてトイレで漫画、トイレで長いするんだと思って、意外とトイレ
レで長居する人多いのかなと思って、正直ねよくわからないんですよね、トイレで長居する理由が。なんか漫画読みたかったり本読みたかったりだと、え、むしろトイレより外で読んだ方が楽じゃないって思うんだけど、どうなんだろう。なんか意外とそういう派の人多いのかなと思って、まあ結果これね、トイレが2つあれば何の問題もないけど、いやーなんかどうなのかなって、結構これって人の感覚の違いというかなのかなと思って、まあね、話したいことって言ってるくせに言うほどね、その話したい内容はないけど、ただこの感覚の違いってさ結構大変じゃない？一緒に住むさ人がトイレ長かったり温度差あるとさ、いろいろと生活に不便が出てくるよね。まあ解決方法はいろいろあるだろうけど、いやっていうのもね、私まあ実家でね育ってきたわけで、私の家族、まあ兄弟いないから私と母と父なんですけど、母と父って私と同じでトイレで長居することないんですよ。だからトイレはトイレをするところだから、トイレをする以外のことをしない。だからもうトイレ入ったらすぐ終わって出てくるみたいなのが当たり前で生活してきたから、トイレを長い人っていうのが私の中では今まで知らなかったんですよ。意外と周りでもトイレ長居する人がいるんだなっていうことを知って、っていうね、まあ育ってきた環境の違いかもしれないけど、トイレで長居するってなんだと思うね。いやさ、それをダメって言ってるんじゃないですよ。なんかそういう人がいるのもそれはまあ人それぞれだからいいと思うけど、でもさ、これ私がトイレ長居しない派だからいいけど、トイレを長居する派の2人がさ一緒に生活した後大変じゃない？どっちかが絶対トイレ入っててさ、長い時間2人ともいるんだったら、一日中家のトイレが埋まってる感じなら、そんなことない。でそれを見た子供も、子供もそうなったらさ、子供たちプラス親も2人でトイレ、みんなが誰か長いずっとしてる状態だとトイレずっと埋まってるみたいな、そんなことはないのかな、それは言い過ぎかわかんないけど、っていうなんかちょっと疑問が生まれました。ごめんなさい、しょうもない話で、何のオチもない、何のあれもない話ですけど、なんかそういうことをちょっと思ってました。で、まさかの栗もね、なんか違うやつ出てきてちょっとびっくりしたけど、これ美味しかったです。はい、栗大好きなんで美味しくいただこうかなと思います。以上、とぎもちのまさかの栗まんじゅうと、トイレとか人の感覚の違いのお話でした。